お、来た。で、こっちの方がいい。お、来た。よし。ネット忘れた。あ、ネット忘れたわ。ネット忘れた。取りに帰る？ネット忘れたわ。ネット忘れたわ。何もなら。そう。忘れたら何もなんねえじゃん。そこに着いたらもうでかい。よいしょ。いいよ。でかかったね。いいよ。ええやん。23センチぐらいか。ふわっと食ってきたね。
余裕がないときはそうね、睡眠は心にも余裕ないといけないし、動きにも余裕がないといけない。逆撃しても、普通が低いことは起きてこない。この流れに乗せないと。なんとなくいうところ、下と上で違うっていう。多分時間帯、ちっちゃい。けど綺麗だな。お、いいよ。いや、もう来ないみたいに。まさかの機械。奥の方に。あれ？あれ？いない。お、さあ。よっしゃー。そんなことある？こんなところで今だ。
こんなところでいないの？終わったね。こんなところでいないのは終わったよ。雨になって楽しみに逃げしないでうわー見なかった。バラシだったよな。結構反応良くなってきたね。やった。場所で釣れるかもしれない。21cmだ。結構引いたな。しっかりと残って。あ、いた。
いるいる。